国際体操競技大会です。 FIG 国際体操連盟公認の大会として1970年に産声を上げてからついに四半世紀が経ちました。今年は記念の25回大会です。旧ソ連の崩壊などもありまして体操の勢力地図もかなり変わってまいりました。そんな中で6カ国15人の選手を招いての今年の中日カップ、一体どんな争いになるんでしょうか。昨日が個人総合選手権、そして今日2日目は種目別選手権が行われています。まもなく女子最後の種目ゆか、そして男子はこれから平行棒というところでありますが、解説をご紹介いたします。日本体操協会体操競技委員会の副委員長でいらっしゃいます梶山博さんです。そして女子ナショナル強化副部長の赤羽彩子さん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。本当に、今年もですねアジア大会があり、それから世界選手権が2回ありと、本当にもう日本の選手もですね、男子に至っては梶山さんもこれ9回目の大会というふうに聞いてますけれども、そうですね、とにかく、今年の締めくくりとしてですね一つ頑張ってほしいですよね。はい、はい、さて女子のゆか、まず最初の演技者なんですがアメリカのドミニク・ドーズ選手です。この弾けるようなタンブリングをご覧いただきます。赤羽さん、はい、本当にこのドーズ選手の動きっていうのは他の選手とちょっと違いますよね。そうですね、今往復でタンブリングをやりましたけども、はい、この選手しかやってません。そうですね、思わず見とれてしまうこのゆか運動の演技なんですが、現在アメリカではシャノン・ミラーと共に人気を二分する選手と聞いております。曲はバラゲーニアです。さあ3度目のタンブリング、月面決まりました。この選手の特徴というのは赤羽さんどの辺にありますか。やはり最初の1本目から2本目までを往復で戻ってくるというシリーズと、はい、それからジャンプ系が非常に高いですね。そうですね、今日も他の種目でも2回ターンを見せたり、本当に高い演技を見せておりまして観衆を魅了しています。ここは今2回半ひねりましたね、はい、ここは3回はひねり切りませんでしたが2回見事な演技でした。アメリカのドミニク・ドーズ選手です。ドーズ選手は今年のブリスベーンの世界選手権の個人総合でも5位に輝いておりまして、とにかく本当にシャノン・ミラーとともに人気を二分しているそうですね。そうですね、今シャノン・ミラーよりもこの選手の方がかなり実力をつけてきていると思いますけども、はい、昨日は失敗が多かったんですけど、はい、今日は頑張ってますね。ここですね、前方でひねってから切り返して前方宙返り、さらに2度目のこれがタンブリング、本当に綺麗に流れてますね、はい、今得点を気にしているところなんですが、このドーズ選手はすでに今日も平均台で、種目1位ということになっております。昨日の個人選手権ではあまり良くなかったんですけれども、やはり2日ありますと2日目というのは変わってきますね。さすがですね。そのドミニク・ドーズ選手の横についているのがコーチのアメリカケリー・ヒルさんなんですけれども、かなりきついコーチで、昨日などは段違い平行棒で失敗した後には、思わず泣いてしまうような場面もありましたけれども ね、 ただこの選手はその後必ず気持ちの切り替えが非常に上手だと思います。今年の女子はこのアメリカ、それからロシア、そして日本、それからルーマニアということで、この4カ国の選手権ということになりました。この後演技をしますのはロシアのこれからコチェトコーワというところなんですが、 9.850 という高得点が出ました。そして続いて去年もこの中日カップに出場しておりますが、ロシアのコチェトコーワ選手、このコチェトコーワ選手は種目別世界選手権で1位ですか。そうですね、その金メダルの演技をぜひご覧いただきたいと思います。
146センチ、35キロという小柄な体をいっぱいに使います。さて最初のタンブリング、今日は月面宙返りでしたね。世界選手権の時は伸身の、見せてましたね、はい、この組み合わせは非常に高い勝ち点を取れます、ね、前方で1回ひねりました。やはり最近の選手というのは2回3回本当にもういとも簡単にひねりますね、見てますとね。最近は伸身系が非常に勝ち点が高いので、はい、多くの選手がやってるんですけども、その辺の質が違うところをよく見てください。わかりました。うまく技を組み合わせていきます。さあ最後は何を持っていくか。着地が惜しかったですけれど、そうですね、やはりよく言うなら、まあ、新進系の宙返り一つ欲しかったかなという感じもあったんですが、今日はぜひ見たかったんですけども、はい、ただ構成的には非常にあのテンポが前半と後半と変わっていって、はい、よく工夫されていると思います。そのあたりの構成もこれは要素になってくるわけなんですが、94年今年のブリスベンの世界選手権個人総合の3位でこの床では種目別で金メダルを取っています。世界選手権が終わってから2度ほど国際試合をやってここに来ているということを聞いたので、はい、やはり少し疲れもあるせいか、構成を落としている感じですね。なるほどね。やはりあの各選手に聞きますと世界選手権からあまり間がないんで、とにかく構成をいじることはできないし、まあ、本当にでも今年最後なんで頑張りたいということをねしきりに言ってましたけれども、はい、そういった中で、まあ、今見せてもらえる最高の演技ではなかったかと思うんですが、はい、コーチに聞きましたら、試合数が多いので太ってる暇がないと。そういえばロシアはアルカエフさんですか、はい、もう本当に日本でもおなじみになりましたけれども、そしてこちらの方が、まあ、女子のコーチということになりますけれども、心配そうに得点をまだ出ておりませんが見つめております。今年の中日カップは女子の方は女王のミロソビッチ、そして昨日そのミロソビッチの個人総合の中日カップ3連覇を阻んだゴジャン選手、そしてロシアからはこのコチェトコーワ、そしてコルキナ、このあたりも後ほど注目して見ていただきたいと思うんですが、そしてアメリカのドミニク・ドーズ、日本からは菅原梨沙、大川真澄、橋口美穂という8選手が参加をしております。エキスパートとそれから STC の方でまず、まあ、あれ 9.4 というのがまず基礎点があって、 そこに 0.6 加点していくわけですよね、はい、まあ、今の演技でしたら10点満点から採点されると思います、はい。少し時間がかかっておりますが、9.725 が出ました。コジェトコーワ選手は 9.725、 先ほどのドーズ選手が 9.85 を記録しておりますが、さて今度はルーマニアのボジャン選手、去年に続いての中日カップ出場、この選手はムーンサルトをテンポサルトから組み合わせて使ってますね。ですから先ほどコチェトコワがやったのよりは難しい組み合わせになるわけですね。なるほど。本当にそのミロソビッチの後ほど見ていただきますけれども、またタイプが随分違いますね。そうですね、やはりまあ1歳若いということでかなり動きも 多いと思います、はい、17歳、ブリスベンでは個人総合の4位、跳馬で金メダル、このゆかでは銅メダル、さらに去年のバーミンガムの世界選手権では個人総合2位という実力者です。連続
の前方宙返り、伸身でのひねりも加わっています。最後はムーンサルトでした。いかがでしょう。この選手着地が上手ですね。その辺が先ほどのコチェトコワ選手と比べると、まあ、技も同じ技を違う組み合わせで持ってきてますし、そして着地をきちっと決めるというところがやはり強いですね、はい。本当にピタッと決まってますね。ただどうしてもコーナーに行って、呼吸を整えている時間がちょっと長いように思います。なるほど。昨日ミロソビッチ選手の中日カップの3連覇を見事に阻んだわけなんですけれども、まあ、本人が自分でこう驚いていたという感じのね。そうですね、ただやはりライバル関係というふうに見られがちだけれども、いい友達だしライバル意識はないんです、いつも勇気づけてもらってますということをこのゴジアン選手は言っておりました。ルーマニアの選手は非常に仲がいい感じがよく分かって伝わってきます ね、 そうですね、試合なんかでも、本当に。それから先ほどから見てますとね、コーチの、オクタビアンさんですか、はい、本当に心配そうに ね、 得点板の周りをもうこれは悪い言葉で言えばちょっとうろうろしながらね、はい、待ってるという感じも出ておりまして、本当に一体となっているこのルーマニアチームです。まあ、そのあたりのなんていうんですか、やはり選手の個々の力もありますけれども、団結心というのがそのドルトムントのね団体優勝にもまさにその通りだと思います。つながったんではないかと思いますが、さて続きまして、日本の全日本のチャンピオンがこれから登場いたします。菅原梨沙選手、今年は NHK 杯でも小菅選手の5連覇を阻みました。そして全日本で初優勝、種目別でも3つの種目で優勝を飾るという現在の日本のエースと申し上げておきます。曲がマラゲーニアですから、先ほどのドーズ選手と一緒なんです ね、 ですね。動きの違いをご覧いただきたいと思います。振り付けなんかも多少違いますしね、この辺りでも動きにうまく合わせます。さあそして最初は前方のこれはムーンサルトでしたね。全日本の種目別からこの構成で少しやってみたいです、はい、この曲に変えたのは3月の、まあ、高校選手権からだそうで、去年あたりはもうちょっとこう特徴も明るめの感じだったんですが、随分そのあたりにも進歩の跡が見られます。前方の一貫半のひねりから切り返して前方宙返り、ミスはなかったんじゃないですか。なかったですね、よくまとまってました。同じ曲を使うといろいろ違いが、個性も出て面白いと思うんですけども。そうですね、先ほど少し話しましたけれども、この菅原選手は去年あたりはね、それこそロジャーラビットとかちょっと明るめの曲でこのゆか運動やっていたんですけれども、そういったところにもこう違いっていうのが出てきてますよね。そうですね、全日本のチャンピオン、どんな得点が出るんでしょうか。それでは一旦ここでコマーシャルをご覧ください。ですけど、そうですね、 9.550 という高得点が出ましたシャリポフ。さあ今度は女子のゆかの方です。大川真澄、今年の全日本の第2位でした。曲はホームアローン。
なかなか3回ひねりが、ね、成功しそうでしないんで、一つ赤羽さん最後はきちっと見せてほしいんですがね。そうですね、非常に難しい組み合わせをやるので、うん、本人も緊張していると思うんですけど、はい、今日はぜひ決めてほしいですね、はい、本当に日本のこれから、まあ、将来をある意味では菅原選手とともにこう担っていくこの大川選手。朝日生命クラブは全日本の団体で11年連続優勝という偉業を達成しましたが、その中心選手がこの大川。この選手もいきなり最初から大技の連続ということになります。さあここです、この宙返りから。さあうまくひねれるか、まずまずですか。はい、3回本来だと3回ひねりからすぐ前宙に持ち込むんですけど ね、 ちょっと練習で失敗多かったから抜きましたね、はい、切り返しの前宙まではいけませんでした。でもこの組み合わせは非常に高い感じがありますね、はい、これは着地まずまず決まりました。月面宙返り今日うまくまとめてますね、はい、この辺りの指先まで動きには注意していかなければいけないわけですが、昨日はあのラインオーバーとかありましてね、もう本当に最後は浮かない顔だったんですが、綺麗に締めくくれるかどうか。大川非常に振り付けとか面白いんですけども、少し表情が変わると面白いと思います。あとは表情ですね、はい、タンブリングなんかはすごく高い位置でやるんですけども、はい、ジャンプもう少し頑張って高さを出してほしいですね、うん、最後はあれ3回ですか。3回ひねりですね、はい、今日はよくまとめました、これは基礎点も相当高い。そうですね、これは10点満点だと思います。10点満点ですか。ただあのジャンプ系統の足が開かないところがちょっと180度足りないんですね、開脚部分が、はい、そのあたりをどう、まあ、STC そして、まあ、エキスパートの皆さんがこれ判断して、まあ、採点するかということになってまいりますが、日本に、来年のサバイ世界選手権が行われるという形で、あのラズモフスキーコーチというのが、ロシアからまあ、招かれてますけれども、はい、ラズモフスキーさんが昨日言ってました、まあ、菅原にしてもそれからこの大川にしてももう一つ一つの演技を取ってみたら全然遜色ないんだと。ただその一流の選手を追い越そうというそういった気概にまだちょっと欠けるんじゃないかっていうんですね。そうですね、うん、まだあの団体でやるときには非常にみんな団結でやるんですけども、こうやって個人的に分かれてやるとまだそういう意欲とか意識がちょっと低いような気がしますね、うん、はい、そのあたりをやはり大川そして菅原あたりにはですねこれからこう十分にね持ってもらって、まあこれあの経験が、左右するんだって話もしてましたけれども、基礎点はこれは 9.9 ですか。そうですね、 9.9 という表示が出されています。やはり組み合わせの加点が足りなかったんじゃないですかね。なるほどね、本当に最後の種目が終わって安堵の表情を見せている大川真澄選手です。16歳藤村学園高校の現在1年生です。去年もこの中日カップには出場しています。まあ、去年の中日カップに出た時にはミロソビッチとかゴージャンとかこういう選手と一緒に日本でできるっていうのは夢のようですねって話してましたけれどもね。あ、笑顔がようやくこぼれました。 9.625。 さあそして女王ミロソビッチの登場。昨日は中日カップでの3連覇を阻まれましたけれども、やはり貫禄の演技が続いています。伸身のダブル、他の選手が今日は抜いてきましたがやはりミロソビッチはやってきた。
やはり切り返してきましたね、もうこれでもかという構成してますね、はい、今のところ大きなミスは全くありません。最後のシリーズになります。3回ひねり、見事でした。さすがですね。やはり一つ一つの技がこれ洗練されてますね、やっぱり。ただまあ18歳になったんですけど、ちょっと音楽もう少し落ち着いた感じでやってほしいなと、個人的には思いますけど。エリーゼのためにはちょっとこうロック調にアレンジしたというような曲だったわけですが、まあ、でも彼女はこのパワフルな演技はよく活かされてますね。なるほどね。今のところ 9.850 というのが一番高い得点なんですが、さあこれを上回ることができるかどうか、女王ミロソビッチ。何しろあのドルトムントの世界選手権、まあ、団体だったんですけれども、最終日のその種目の得点だけを足すと圧倒的にナンバーワンだったそうですね。まあ、そういった意味でもこれは女王と言って間違いないと思いますが、我々を楽しませてくれるんですが、ちょっとコロブチンスキーは連続技のところで失敗をしてしまいました。今平行棒の途中までの得点が出ましたけれども、平行棒はですね、ここまで 9.575 で松永、日本の松永がトップなんですね。コロブチンスキーでこれで終わったことになりますから、はい、なんと松永が、そうですね、よく頑張りましたね、はい、ちょっとその松永選手の演技が今お見せできなかったのが残念なんですが、そして一方ゆかの方ではコルキナ選手、この選手は本当に赤羽さん、他の選手とは全く異質と言っていいですね。そうですね、最近小型化してた選手の中では非常に目立ちますね、はいはい、なんとまだ15歳です。163センチという長身、それと非常に表情とか表現が豊かなんで、よく見てくださいね。しかし15歳でカルメンですからね、曲が、あ、今のもとてもなんか美しい技でしたね、はい、笑顔を見せながら、その辺りがまあ先ほどのウォーカー菅原とちょっと違うような感じもしますけれども、見せ方をなんか15歳にして心得てるという感じですね、はい、なんか間の取り方とかすごく上手だと思います、はい、ブリスベンの世界選手権では跳馬で2位、段違い平行棒が得意だと言っていたんですが、ここでも2位に入っています。3回ひねり、ちょっと足が前に出てしまいました。ちょっと足が出ただけであれで 0.1 ぐらいの、ね、減点になってしまうわけなんですけれども、全体の雰囲気としては非常にいいんですけども、はい、やはりその雰囲気で見せる選手っていうのはやっぱり徐々に少なくなりつつあるんですかね。もうこの数年ほとんどなかったですからね、はい、でそういうものは訓練で出てくるものではないので、非常に、はい、指導の段階でも難しいと思います。もともとこの選手はそういうものを持ってたと思うんですけども、はい、コルキナ選手どんな得点になりますか。それではコマーシャルをご覧ください。どう思います。コチェトコーワです。今日は競技3で行われてますので、違った飛び方で2回、そしてその平均点ということになります。キャッチ決まります。はい、これは屈伸の前中の半ひねり、半ひねりですね。もう一度ご覧いただきますが、この跳馬は平均点で 9.575 ということになりましたが、今のは 9.750 という得点を出しています。さあそして今度はジナ・ゴージャン選手、大半になりましたね、はい、
非常にひねりが得意な選手でよく着地までまとまってました。はい、男子週間次の演技者はロンダードからご覧のように今年の世界選手権でもこの飛び方やってる選手は多かったんですけども、はい、後方伸身の1回半ということになりますが、そしてこのミロソビッチの、まあ、これ最終的にはこう前方宙返りになるんですけれども、この技が、ね、そのひねりの場所で随分こう変わってくるという難度が、そうですね、ですけど、まあ、今のは多分10点満点の方で取ってると思います、ですからこれひねりが早いと10点で取ってもらえるんですけれども、ね、遅いとこれ C 難度に下がっちゃうんだそうですね。そうなんです、というミロソビッチのロンダードから半ひねりの前方抱え込み宙返りという技なわけですけれども、このミロソビッチの跳馬の方はですね 9.775 という得点が出ました。ご覧のようにミロソビッチ、ゴージャン、そして、コルキナ選手が 9.775 で3人並んで見事に1位に輝いたということになりました。続いて今度は女子の平均台をご覧いただきたいと思います。結局ドミニク・ドーズ選手が 9.850 で勝ったわけなんですが、この2回ターンはなかなか見ててハラハラしますけれども、素晴らしい技ですね。非常に特徴のある技が多かったと思います。はい、さあそして、その中からコルキナ選手の技をご覧いただきますんですけれども、これはなかなか独創性豊か、ちょっと解説していただきたいんですが、はい、まず入りで1回ひねって後転飛び上がって、はい、これ昨日はもう一つ宙返りが入ってたと思うんですけど、はい、あと中技でもちょっとこう変わった技をご紹介したいと思うんですが、次にやりますね。はい、前ジャンプ、非常にジャンプの180度の開脚度も要求満たしてますし、はい、非常に正確に綺麗に行ってますね。やっぱりその足が長いっていうこともありまして、開脚ジャンプがすごく綺麗に見えますね。そうですね。そしてここなんですが、後転跳びから1回ひねります。はい、ちょっと体勢を崩しましたけれども、片足を振り込んで後転跳びをやっている、いわゆるアオエルバッハという技なんですか。はい、要するに片足踏み切りということになりますね。はい、さあそして折り技もご覧いただきたいんですが、側転から宙返り、さあここです。この選手はどちらかというとパワーよりも長い足を利用してオリジナルの技をやってますね。はい、平均台の競技時間は1分半、それをうまく使いまして、ご覧のような伸身の2回ひねり、これもアウエルバッハということになりますか。そうですね、2回ひねって横に降りてますね。9.700 という得点を出しましたこのコルキナ選手です。もう一度今の場面です。本当に15歳とは思えないようなスラッとした、そしてこう大人びた演技をするコルキナ選手、それからミロソビッチ、もともとこのミロソビッチは平均台得意にしてますもんね。ルーマニアそのものが非常に平均台を得意としている国なので、はい、入り技がいわゆるミロソビッチ、これはオリジナルの技ですね。はい、後方の、まあ、抱え込み宙返りから伸身姿勢を取って両手指示ということになりますが、それからここで側方の宙返りですね。これは D の技です。側面の宙返りは非常に難しいんですね。次も注目してください。4回来ました、後転跳びと後方宙返り。この身長で4回っていうのは結構テクニックがいるんですけども、非常に正確に、あっと珍しいですね。はい、そしてここから横向きの倒立になるんですね。今これは非常に D が取れるということでいろんな選手がやってるんですけども、この選手は非常に高い質で行ってますので、はい、空間の姿勢も非常に高くて乱れがありません。もう1回行いましたね。はい、
もうすでに世界選手権オリンピックを含めて種目別では全ての競技で金メダルを取っているこのミロソビッチ、最後は屈伸の後方2回宙返りということですけれども、あのターンのところのふらつきがちょっと大きなミスでしたね。はい、まあ、そのあたりもありまして 9.800 ということでこの平均台では第2位ということになりました。ミロソビッチ選手の平均台をご紹介いたしました。赤羽さん、本当にミロソビッチはあとはもう個人総合の金メダルだけなんですよね。鉄棒のシャリポフは結局 9.525 ということで、梶山さん、はい、佐藤俊治が、はい、鉄棒優勝と、よく頑張りました、ということで今日は鉄棒、平行棒、そしてあん馬、つり輪と、はい、まあ、あん馬は2位でしたけれども、はい、1位だけで3つ、そうですね、ベテラン勢よく頑張りましたね、はい、半分の種目を見事にこなしました。さあ、ご覧いただいておりますのは段違い平行棒のミロソビッチ。今の構成は去年とちょっと変わってきてますね。あ、なるほど、ジンガーが入りました。さらにトカチェフ、どの辺が変わってるんでしょう。車輪の1回半ひねりから逆手のまま前方に車輪をしており、馬の降りは危なかったですね、一歩出てしまいました。ちょっとあの足がこうつるようなね、雰囲気もありましたけど、ちょっとひねったような、大丈夫だったんでしょうか。半ひねりということになります。しかし選手は1年の間にこれだけ構成を変えてこれる力を持っているわけですね。なるほどね。ただあのミロソビッチは日本に来る前にもですね、ベルギーでエキシビジョンがあって、とにかくもう売れっ子なんですけれども、まあ、疲れている中で世界選手権と同じ技をできるだけお見せしますということはね、力強く語ってました。 9.775 という得点が出たこのミロソビッチの段違い平行棒です。まあ、この表情を見ている限りでは足の方は大丈夫そうですかね。なんともなかったようですね、やはり筋力が強いんでしょうか。はい、下で待っているのがご覧のように同僚のゴージャン選手ということになりますが、ルーマニアのこの2人、 9.775、 先ほどもお伝えしましたがご覧のような得点が出ております。先ほどもまあちらっと話題にしましたけれども、ルーマニアのオクタビアンコーチ、サボーの頃からずっとこの世界チャンピオンの面倒を見てるんだそうですね。そうですか。その中でもこのミロソビッチはファイターだと、闘争心をこれほど持っている選手は私は知らないってことを言ってましたね。よく顔つきに現れてますね。そしてこのゴジャン選手は逆に言うとこう内に秘めた闘志というか、全くタイプが違うんだということを強調してました。普段から非常に静かであまり表情を変えない選手ですね。はい、これも1回半、車輪から1回半になりましたけど、非常に倒立の近辺で行われてますから、はい、組み合わせの加点がかなり取れてますね。はい、逆のトカチェフから折り技は伸身のダブル、非常に着地を決めるのが上手ですね。赤羽さんの言葉を借りるなら本当に強いですね、着地が。昨日はミロソビッチを最後のゆか、そして平均台で、平均台で抜いたんですね。平均台で抜いて最後のゆかで、まあ、2冠されたんですが、結局個人総合の1位になったというゴジャン選手、今日もここまで安定した演技を見せました。ゴジャン選手の得点が間もなく出ますけれども、9.825 ですね、 9.825 ということで結局ミロソビッチ選手を上回りました。この段違い平行棒、今回も8選手がいるわけですけれども、本当に一人一人がなかなか個性的な演技を見せてくれております。さらにコルキナ選手、先ほどの平均台でもちょっと話が出ましたけれども、この人の演技はやはり一つ一つの技をまたちょっと他の選手と変えている部分ありますよね。そうですね、非常にあの特徴のある構成をしています。はい、
そのあたりを、どちらかというと、パワーがタックルの選手ではないんですけども、よくこの細さでいろいろな技をできるなという感じですね。そうですね。ご覧いただきましょう。高いですね。次が非常に変わった構成をしています。ここから宙返りを伸身でやって、ね、ここまで無駄がないですね。ちょっと止まってしまったけど、今のやはりこれ限定の対象になるわけですね。あ、でもそれほどではない。そうでもないですか。そしてここで男子でいうマルケロフがありますけれども、この足の長さがよく生かされていると思います、はい、これは C 難度です。そして最後は月面ちょっと前に足が出ました。これはひねる時期によって難度がちょっと違うんですね。同じ月面宙返りでも、はい、今のは E 難度でおりました。なるほどね。という本当に優雅なコルキナ選手の段違い平行棒、普通これぐらい身長があるとちょっと持て余し気味なんですけども、非常につま先までよくコントロールされた演技ですね、はい、ボギンスカヤ選手という女王がいましたけれども、なんとなくその体型といいね、そのこう流れを受け継ぐような感じってありますね。そうですね、ボギンスカヤよりもちょっとこっちの方が繊細な感じはします。あ、なるほど。というコルキナ選手のこれが最後の場面ですけれども、日本は初めての選手ですけど、はい、人気が出るんじゃないですか。そうですね。とにかくこの大会では去年考えていますと、男子の出場者で言えばシェルボ選手がいて、李承晶選手がいて、そしてまだ若手のホープということでイワンコフ選手が来たんですけれども、その3人がもういずれもチャンピオンに輝いたということで、本当に梶山さん、はい、この中日カップから育っていく選手というのは多いですね。そうですね、そしていわばミロソビッチ選手も最多の4回出場。ただやはり3連覇は個人総合難しかったようです。今度はコルキナ選手からコチェトコーワ、この選手はもう棒の外向き内向き関係なく車輪ができますね。なるほどね。それから、ここか飛び技からすぐに振り上がって倒立をしたり、観客の皆様はご起立の上、こう見ててちょっと構成寂しいかなって感じもあるんですけれども、そうですね、降りが伸身だということと、はい、それからやはり変化のあるということでは、バーの外向き内向き、なるほど、なんとなくこうさりげなくやってるようで、これは難しいんですね。じゃあそうですね、コチェトコーワ選手の段違い平行棒の演技をご覧いただきました。点の方はこれはじゃあ10点満点の構成はあるわけですね。これは9.9 ですか。さあどんな点になるんでしょうか。9.800 が飛び出しまして、結局コルキナ選手はコチェトコーワ選手、この2人3位タイということになりまして、優勝したのはドミニク・ドーズ選手。それではドーズ選手の演技をご覧いただきましょうか。アメリカではですね、本当に人気があるという話をしましたけれども、友達とかチームメイトがアメリカで驚いた時はオーサムっていうそうですけれども、オーサム・ドーサムって言われてるんですってね。今回アメリカから1人しか来てなかったのでちょっと寂しそうでしたけども、はい、普段とっても明るい選手なんですね、今のこの技は素晴らしいです。先ほどのコルキナ選手よりもちょっと高いかもしれません、トカチェフ。さあそれからひねります。この組み合わせも難しいです。でさらに飛び技をつなげてるので、それからここの振り上がりからさらに車輪で1回ひねって、これが加点がつくんですね、はい。最後はこれはコルキナ選手と同じ折り技になりますが、宙返りを1回してひねって、さらにもう一度宙返り、はい、後方2回宙返りの1回ひねりということになりますが、
まあ、本当に昨日はちょっと演技がうまくいかなくて締めっぽい感じもあったんですけれども、十分この2日目に来て立ち直ったという感じですね。そうですね、本来の実力を出せたと思います。はい、さて、今日はリポーターとして市川アナウンサーがちょうど演技を見ていると思うんですけれども、市川さん、はい、何かリポートが入りますか。あ、はい、今ですねちょうど選手の控えの場にいるんですけれども、はい、演技がすべて終了したということで、どの選手も試合中には見られなかった笑顔がこぼれています。さてですね、やはり昨日今日見ておりまして、ルーマニアの選手は今年も強いなというのを感じました。またオクタビアンコーチにですね、大変2人とも素晴らしい選手で嬉しいですねと言いましたら、とても満足している、特に今年はハードな1年だったが彼らにとっては本当にいい年になったと話していました。また先ほどから話題に乗っております、コルキナ選手なんですけれども、先ほどの演技を見ていましてもやはりオリジナリティがあって大変新鮮なものを感じました。わかりました。昨日と今日と、まあ、2日間